口は機体の前方、中央、後方にあります。搭乗の皆様、おはようございます。本日は大勢のお客様、当機順調に飛行しておりまして、ただいま十和田湖の上空に差し掛かっております。高度39000フィート水平飛行を行っております。まもなくいたしますと津軽海峡の上空を千歳空港へ向けて高度を下ろし始めます。ただいまのところ皆様の到着予定は定刻の11時05分千歳空港ターミナル7番ゲートを予定しております。この先もところどころ軽い揺れはございますがオンラインスムーズな飛行ができる見込みでございますのでどうぞご安心ください。では狭い機内に恐縮でございますがあと30分ほど空の旅をお楽しみください。ご乗車誠にありがとうございました。Ladies and gentlemen, we have landed at Haneda Airport. Please remain seated until captain turns off the seatbelt sign. Take care and all things be overhead for fasteners.